ひとつきまんさしみです。今日はですね、東京大学教授安富あゆみさんをお呼びしてですね、まあ、東京都知事選について話をするということで、よろしくお願いいたします。はい、どうも。はい、今日は電話出演です。はい、どうも。はい、安富さんとですね、まあ、とかいろんな著者の皆さんと一緒に、こう、社会の問題とか読書の楽しさを伝えていくという動画でございます。はい、毎日チャンネル登録、はい、毎日動画更新中ですので、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。あと、安富さんのチャンネルもぜひよろしくお願いします。はい、お願いします。はい。で、それでですね、須藤元気さんというですね、まあ、格闘家の方がいらっしゃるんですけども、うん、結構私と年が近いんですが、まあ、その方が立憲民主党をですね、はいはい、こう、離党するという話になりまして、で、これがですね、まあ、東京都知事選に関しては山本太郎さんを応援するというふうに SNS にですね、うん、こう、書いたらですね、はいはい、消せと、こう言われまして、で、もうそれでなんだと、もうこんな個人の意見も言えないのかっていうことで、まあ離党届を出されたという、この動きが一個あります。はいはい、で、それに対して、立憲民主党はですね、離党届はね、受理していないと。うん、で、比例で当選してるんだから、立憲に投票した有権者に説明がつかない。離党の意向が固ければ、議員の辞職をしろと、言ってるわけですね。うん、で、まあこれに対してですね、結構賛同される方も多いんですけども、うん、失礼。私はですね、いや、そうかっていうふうにちょっと、私はね、思っちゃったんですよ。はいはい。で、なんでかっていうと、立憲民主党の党の綱領を見るとですね、一人一人の意見をですね、大切にする、価値観の押し付けはしないっていうですね、うん、ところがあって、多様性を大事にするとかって、まあまあそういうことが書いてあってですね、で、それをですね、書いてんのに、なんか、ツイッターにね、一言書いたら削除しろってね。どこが多様性があるねんと。どこが、なんて言ったらいいのかな、価値観の押し付けじゃないんだと。で、私、これね、すごい就活を思い出したんです。はいはい。で、私はね、人材ビジネスもやって20年近くなんですけども、うん、まあまあ、綺麗なこと言うわけですよ、会社説明会では。まあ、そうですね。ね。で、会社説明会でね、こう、綺麗なことを言ってですね、社会貢献だ、うん、あんたらかんたらどうのこうのとかね、ひどい場合はね、例えば出版社とかってよくあるんですけども、編集職になりたいですとかって言ってですね、入社するじゃないですか。で、そしたらですね、なぜかですね、営業職に回されるとかね。これよくあるんですわ、はいはいはい、そういうことが。ありますね。ね。で、そういうことをですね、おかしいじゃないですかっていうふうに言ったらですね、ね、いやもう、まあ、大人になれよと。大人になれよと、それが社会だよと、ね、言われるわけで、うんうん、なんかそういうなんかこう、建前の本音っていうのをね、野党がね、こうやってやりだしたら、それって自民党のやってることだし、いや、勝てへんやろって思うし、で、叩いてる人はなんか、そういう背景まで分かってるのかなと。で、宇都宮さんはあくまで、立憲民主党に応援はされてるけども、立憲民主党から出てるわけではないので、まあそうですね。うん、なんかちょっとそこら辺もね、なんか変やなというふうに私は思いました。はい。で、山本太郎さんを応援するというふうに、まあ、須藤さんは言われていてですね。はいはいはい。まあこれに関して。どうなんですかね、これ地味、推薦とかでしたっけ、はい、何でしたっけ、あれ。宇都宮さん。ええ、まあ、無所属なんで、応援推薦とか、その立ち位置だったと思いますよ。はいはい。宇都宮さん。これって、なんかその推薦って何なんですかね、あれ。前から不思議なんですけど。確かにね。まあ、なんか、党として応援しますっていうだけなんじゃないですかね。あ、そうなんですか。うん。なんか別にだって、ホームページ、ニュースで流れたりするときでも、無所属というふうに、書いてますからね。まあ、そう、無所属はそうですよね。うん、いや、だから、どうなんでしょうね。前から不思議に思ってるんですけど。はい。あ、そうか、そうか。これだから、推薦要請をしてない、そもそも。うん。だ推薦してっていうふうに、いや、言ってないですよ。これ、なんか、宇都宮さん、今、記事を見たら、はい。4日前の記事ですけど、はい。国会内のテレビ記者会見を開いてですね、幹事長が。はい。はい、宇都宮検査が政党に対する推薦要請をしない。はい。事情に鑑み、最も強力に応援することで一致したと。おお、なるほど。言ってますね。だから、うん、推薦してないですね。なるほど。勝手に応援してるわけですね、簡単に言うと。そうなると。うん。確かに、これ、最も強力に勝手に応援している
状態で議員が他の人を応援するの禁止って、はい、ちょっとなんかちょっと変ですね、うん、ちょっとやりすぎ感がありますね、うん、だってさすがにね、これなんかあの立憲民主党から誰か立候補してて、はい、それで国会議員が他の党の人を応援するとか言ったら、それはねそれはさすがに、まあちょっと、まあ、なんかちょっと党というもののね、うん、趣旨に反してる感じがあるんで、うん、だけどその別に応援はしてくれていいけど、推薦って何やねんよな、しかし、うん、推薦って何なんですか。いやいや、何なんでしょうかね、はい、誰か詳しい人いたらコメント欄に書いてください、ね、みんなで勉強していくチャンネル、はい、推薦って何やねん。あ、なんかあった、記事がある。はい、公認推薦支持支援の違い、はい、だそうです。公認は公認、党員でないとダメ、はい、公認推薦は特定していただくと、これは選挙管理委員会への届け出など必要がない。なるほど、支持支援とかはですか。推薦、うん、なるほど。だそれはだから別に公的な制度ではないんですね。まあ推薦もね、うん、だから推薦した政党はその陣営にスタッフを派遣したり、うんうんうん、選挙運動を手伝うと、はい、で支持っていうのは、はい、支持しするっていう、はい、だけですね。あ、支持や支援は推薦よりも政党との関わりは少ないが応援するという距離感、うん、ですね、うん、なるほど。ってことはやっぱり、だから推薦はしてくれとは言わなかったので、はい、支持か支援ってことですか。支持とか支援とか言ってくれて、だから最大に応援するとか言ってますよ。うん、ってことは、まあ、なんか、あの、こう、まあ、少なくとも公認が一番総務省に認められた、あ、政治団体の党員であることが条件になって、まあ、一番なんか法律的に厳しい感じですよね。なんかね、選挙区を、政党が発行した所属党派証明書を添えて選挙管理委員会に立候補を届けるのが公認ですね。なるほど、うん、だから山本太郎はこの所属党証明書を自分で発行して、はい、自分で公認候補になったわけですよね、うんうんうん、令和新選組、はい、それに対してそういうことか。だからそれに対して宇都宮さんは、このそこは一切してないわけです、はい、そもそもどこの党員でもないと思うんだ、で、まあ、無所属なわけですね、うんうんうん、そうか。じゃあその山本太郎が、うん、無所属で出ろっていう話になってたわけじゃないですか、あれ、うん、そうですね。この場合は所属証明書を出さなかったらいいのってことになるのかな。離党すんの。離党するんじゃないですか、令和を普通出るとしたら。そう、共産党の人が、うん、例えば立候補するときに、はい、共産党ですって言わないんだったら、はい、黙ってこの所属証明書を出さずに、うん、出るだけではなくて離党とかするんじゃないかな。なるほど、それが、都知事に出る場合、普通一般にそうじゃないですかね、うん、選挙って、はい、だから、まあ、普通党員で出る場合、うん、無所属で出るっていう場合は一応離党するんちゃいます。あれ、うーん、だからまあそれだけが、まあ、とにかくその党員でありかつ所属証明書を出した場合は、うん、公認っていう、うんうんうん、公的なやつで、あとは公的ではないわけですね、はい、なるほど、うん、でだけどそれでも推薦っていうのをしてくれっていうふうに言う場合は、うん、組織が動員をかけたりする、はい、選挙スタッフを出したりする、うん、ということになっているので、これは慣習ですよね、うん、慣習ですよね。それはでもそれはせんといてくれと、はい、宇都宮さんは言ってるので、うん、なのでこういうことになったわけですね、うん、まあ、支援か支持と応援とかそういう最も強力に応援するっていう、うん、もやっとした、もやっとした言い方に、まあ、要するに推薦とかいらんっていうふうに言われちゃったから、いやいや応援するからっていうふうに言ってるっていう感じですね。そうですよね、はい、
それだったら、うん、他の人を応援しても、うん、良さそうな気はしますよね。うん、だいぶ緩いですよね。うん、しかも応援するって言っても、その、なんだろうな、あの、なんか、山本太郎の演説に駆けつけてですよ。須藤元気さんが、立憲民主の須藤元気です、山本太郎を応援してますとかって別に叫んだわけでもなく、うん、ツイッターに書いただけで、うん、ダメっていうのは、なんかちょっとやりすぎちゃうって私はちょっと思うんですけどね。ね、ここに一応、質問に答えてますね、この。立憲民主党のホームページに、はい、あのその福山幹事長の記者会見で、はい、東京都知事選で須藤元気さんが個人的に山本太郎応援ですとか言って、うんうんうん、言ってるわけですね、うん、でその後都知事選で支持する違う党と僕だけ再確認をして今後どうするかもう一度考えてみますってツイートをしたけど、うん、なんか注意したんかっていう、うんうんうん、質問に対して、あの立憲が宇都宮健さんを支持した理由等について経緯等についても説明をしたと、はい、ちょっと読んでお話をしたわけです、ね、うん、ちょっと読んでお話をしたと、うん、そしたらもう、やめるって言い出したっていうのから、ちょっとなんかね、ちょっとマネージメントにそうですね、問題が。うん、まあ、そう事情はよくわからないけど、まあ、まあ、普通は、うん、普通は、まあ、例えば応援ですとか言ってるのに、うん、その国会議員がですね、うん、他の人を黙ってるんやったらまあいいけど、うんうんうん、他の人を支援するって大っぴらに言うのは、やっぱりちょっと、まずいはまずいでしょうね。うん、まあ、空気読めようって感じはしますね、私は。ね、少なくともあの、その組織にとっては良くない、うんうんうん。で、それで説明をして、うん、分かった。じゃあとりあえず黙ってますわみたいなことではなく、うんうん、じゃあもう離党するっていうのは、まあ、離党の時なんかその別にこれは原因ではないっていうふうに、あ、須藤さんが、ね、須藤さんが言ってた、うん、言ってましたよね、うん、まあ、消費税減税の部分もありましたよね。ねえ、なんか、うん、で消費税減税だけじゃないんでしょうね、やっぱり、うん、まあ他にも他になっては見たけれども、うん、なんかいろいろなんやこれっていうの思いがあったからね簡単に言うと。で、でまあ、これでちょっと内閣高めに球を投げてみたら大騒ぎ、乱闘騒ぎになったので、はい、退場みたいなまあでもね、私はね、どちらかというと、こんなね、おっさんたちの言う空気なんか読まんでええやろと、はいはいはい、私は思いますよ。だから、まあ、それもありですよね、その、うん、でも、まあ、例えばアメリカとかやったらさ、うん、民主党の議員が大統領選挙で共和党を応援する方を応援するとか言ったりとか、はい、まあ、あるんですよね、うんうんうん、でそれで離党とかならへん、別にこれ離党しろって言ったわけじゃないですよね、きっとね。でも議員の辞職っていうふうに言われて、いや、それはだから、離党すると言ったからですよ。ああ、なるほどなるほど、うん、だから、それ削れへんのやったら、ツイッター削れへんやったら、お前離党しろと言ったわけじゃないですよ、うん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 、だこのあたりはちょっと、でもまあ、なんていうかね、そういうこともありですよね。はい、選挙の時にその党としてはやるけど、うん、議員が反対してどうするんですかって、うん、やっぱそれは自由ですわって言ってもいいかもしれない。うん、そういう方法が野党としては、うん、いいかもしれないですね、うん、じゃないとさっき清水さんが言ったみたいに自民党みたいやないかと、うん、まあ、どちらかというとその要するに党の戦略とかに縛って、うん、でそしてそれ従えと、うん、いうふうにやるのって、まあ、はいはいはい、権力者側の理屈ですよね。そうですね、うん、でその権力者側の理屈に対して権力者側の理屈同士が戦ったらですね、うん、まあ、これも単純に強い方が勝つというですね、まあ、ほんまそうやな、うん、いや、だってそれはね、力、それはでもあれちゃう、はい、ちょっと盲点なんちゃいますか。どういうこと。いや、ただ共産党とかで考えられる、あ、これ、うん、まあ、共産党でやったらこれすごいなと思いますよね。
共産党が他のところをあの支持してる、応援してるのに、共産党の他の、そうそう、共産党の議員の人が、うん、もう山本太郎応援しますってそれはもう驚愕でしょうね。袋叩きに会うんちゃうでしょ確かに確かに。ということは、うん、野党全部間違ってない。あ、確かに。多分ね、令和新選組でもあかんと思うよ。あ、令和新選組でも、要するに、いやいや、山本太郎さん都知事選挙出たけど、私は宇都宮さん応援しますとは言えないということですか。ツイッターで、うん、だってあの宇都宮さんと親しい人もいるし。なるほどなるほど。うん、でも、一応話し合った、で、それで公認って、まあ、特にこの前、公認ですかね、党として公認してる時に、はい、うんうん、あの、議員でなくても、ただ木村英子さんがさ、はい、例えばね、うん、と、宇都宮さんを支持しますとか言ったら大騒ぎじゃないですか。ああ、確かに大騒ぎになりそうやな。まあでも、公認と応援はだいぶ違いますけどね。だいぶ違う、だいぶ違うけど。本質的には大して変わらないで。まあまあ、確かに本質的にはそうだ。選挙管理委員会出したか出せないかだけの話やから。うんうん、そう考えるとね、はい。で、例えばだから、その、そういうのしないといけないんちゃう。ああ、もうそういうものだっていうふうになってるのか。いやいや、だってその逆に今言って清水さんが言ったみたいに。ああ、いや、だからその自由な方がいいと思うんですよ。ですよね、だから。だって、その、うん、共産党って一番、まあ、ガチガチっちゃガチガチ。自民党的なものに反対してるわけやから、うん、だったら、その、誰がやってもいいよね、みたいな、狙い手があるけど、うんうん、共産党こそはですね、すごい組織戦の。確かにそうやね。プロなんで、うん、なんか根本戦略、うん、間違ってるのかもしれない、ね、だって本当に野党を共闘したいんだったら、まあ自民党以外だったら誰を応援してもいいよっていうふうにみんなで言ってたら、結局もうあの多分その空気感こそ大事なんじゃないかなって思うんですよね。だその場合は多分今回国民民主党はそうなってるわけですよね。あ、そうなんだ。あ、党としては応援しないって言ってるわけだから、うん、自主投票ってやつなんですよ。あ、自主投票ですね、はい、うん、でこれはもうだからね、選挙をやる気がないっていうふうに見なされるわけです。うんうん、なるほど。だけど、本当言えば、はい、その清水さんのその考えで言えばですね、野党は、うん、もう自主投票でないといかんってことですよね。うん、まあそうですね。誰かその党に縛って、お前これで言え、うん、こいつら公認なんやとか、こいつ応援するとか、お前も応援しろとかっていうやり方の、まあなんかそういうトップダウン式でやったら、うん、トップダウン式でやってくる強い方に負けるやろうって。負ける、まあ、うん、その通りです。うん、いや、これやっぱ間違ってるねと思いますよ。うん、それはだからとこの立憲民主党が間違ってるだけではなく、全部全部れいわ新選組もなんてことだ、そこまで俺は思ってんかった。共産党もはいみんな間違ってるってことですよね。ああ、これは困ったね。うん、だ、組織原理としてそれ認めてるところないと思うよ。てかそれを掲げてるところってあるかな。ない。まあ私がちょっと今回調べた限りではなかったな。なかったですね。だからやっぱりその政党っていう概念そのものが、うん、そういうものを間違ってるね。うん。うん。なんで、まあ、その通りですね。だからやっぱりそのもしも本当に勝ちたいんだったら、うん、もっとはちゃめちゃにしないっていうかね。いや、そうですよ。うん、だって向こう自民党は正規軍なわけですから、強力な。はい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 、でそれに対してなんか、うん、あの正規軍の真似事して、いや権力闘争とかね、あの、うん、いや党の方針がとかね、あの、うんうん、一致しろとかっていう風なのでやったら、純粋に強い方が勝つんやから、それは、うん、まあ、間違いなくそうですね。うん、ね、安富さんの別の動画で撮りましたけど、ナポレオンは正規軍を作って勝ちまくり、で、そして最終的にゲリラ戦で負けたわけでしょ。うん、ってことはやっぱゲリラ戦を仕掛けないとダメなのに。それを考えるとね、うん、例えば山本太郎さんがですよ、今回その令和新選組からの公認にこだわったのはですね、うんうんうん、そのまあ、言えばなんか離党が必要かもしれない、うん、からなんですけど。なるほど、はい。ね、その確か前、どっか共産党の人があのどっかの市長選挙に無所属で出はったときに、一旦離党してたと思うんですよ。なるほど。でないと、嘘ついてることになるじゃないですか。確かに。
ね、うん、無所属なのにいてたらおかしいわな。そうそうそう、でだから令和新選組からもしも八尾太郎さんがその小沢さんの戦略に従って、うん、出たとしたら無所属で出るってことは一応一旦令和新選組を離党するっていうことになるんだけど、はい、山本太郎が令和新選組から一旦でもいいから離党したらもう終わりじゃない。まあ終わりですね。それギャグでしょ。もう令和新選組は終わりやわ。確かにギャグですよね、うん、だからできなかったって今非常によく納得いったんですけど。なるほどな、うん、本当に無所属でええんかなと思って、うん、それも良かったらちゃうかと思ったけど、うん、確かにでも無所属で言ったら令和新選組終わりやなみたいな気がしてたんですけど、うん、なんで終わるなのかっていうと一旦離党届けをやったりしたらさすがに終わってしまう。うん、きついね。山本太郎商店から山本太郎を辞職したらね、うん、いや、それ何ですかみたいなことだから。何なんだろう。まるで、まるで一月万札から清水さんが言ったんだ。確かにね。まるで二刀流一月万札誰がやってんのみたいな。牛大学から安富さんいなくなったぐらいの感じ。そうそう、それに匹敵しますよね。うん、確かに、まあ。だから無理やったんやなって今非常に納得がいった。なるほどね。うん。うん、でもね、それをすべきやったかもしれません。今の話だと。つまり令和新選組は、はい、党首ですら、はい、辞職するみたいな。党首ですら自由ですみたいなね。そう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 。ちょっとやめますみたいな。そうそう。都知事選出たいんでやめますみたいな。でも毎回自主投票みたいな。うん。もう好きにしてみたいな。あ、好きにして好きにしてって。で、あの都知事選終わったらまた戻ってくるかもみたいなね。そうそう。なんかね。そっちやな。なんかね、私もね、少し違和感があったんです、うん、この、ね、令和新選組の選挙の仕方に。なるほどな。うん。だから普通に選挙してるやんか。うんうん。普通に選挙して勝てんのかな、みたいな。いや、厳しいよ。それ普通に選挙したら、やっぱ強いよね、うん、敵は、みたいな。敵は強いよ。うん。だから普通じゃない、うん、っていうのは、やっぱそこまで踏み込む方が良かったかもしれないですね、もはや。まあ、そこまで。あとの祭りではあるが、うん。でもそこまで踏み込んだらものすごいですよね。多分、なんかね、他の政治家からしてみたら、もしそれを本当に山本太郎さんがやってたら、うん、いや、マジでやばいやつやと。これはちょっとすげえ玉だぞと思われるやろうね。そのだから、令和新選組、でもね、この選挙っていうものの制度があってどうしてもいるわけですよ、政党っていうのは。そうですね、うん、でそれで勝とうと思ったらですね、うん、その令和新選組の看板で票当選させたり票を集めたりしないと間に合わないわけですよ、うんうん、それはまあ現実としてはありますね、うん、そうそう、だから私が何票集められんねんと、辻村さんが何票集められんねんと、うん、こう積み上げてもですね、山本太郎とは桁違いだし、はい、山本太郎と一体化している令和新選組とはもう桁違いなわけです、うん、この問題がある以上ですね、うん、そこはなかなか乗り越えられないかなと思ってたけど、うん、でもよく考えたら令和新選組がですよね、その組織を固めたりしてもしょうがない、まあ、そもそもないんやし、党員がほとんどほぼいない政党なので、うん、まあね、自民党とか共産党の方が強いからね、それは。そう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 、でそうするとですね、その山本太郎は公認なしで出るみたいな、うん、令和新選組の党首やけど、けど辞めちゃいましたみたいな、辞めちゃいましたとかじゃなくて関係ないみたいな、関係ないっていうね、うん、でも令和新選組って書かないと次の選挙に使えないから意味がないんですよね、うん、そこはやっぱ矛盾があるよな、うん、まあ、だからそういう意味ではこの比例とかっていうのは組織、必然的に組織対組織の暴力を生むようにできてるわけですね。政党政治っていうものはそういうものなんで、うん、現代のその選挙っていうのはその政党政治、政党選挙っていうのは前提されてますから、たと、うん、えだからどんなに強くったってね、うん、あのその枠を外して選挙をすると無所属ってなってものすごい不利益を被るわけですよ、うん、はい、だから令和新選組があるんですよ、うん、作ったわけだけど、うん、でもその運営方法としてはやっぱりそんなものはないんだと、うん、選挙用の入れ物に過ぎないんだっていうことを大っぴらに考えた方がいいですよ。だって実際はそうなってるんで、うん、そうですね、つまり党員はあの、ね、あの候補者に限られてるので、候補者選挙停止者に、うんうんうん、
で実際としてはその党員組織は作らないっていう方針は明確に出されてるわけですから、うんうん、これを徹底するならそうですね、うんうん、いやそこまでやりきったらすごいね。そこまでやりきらんといかんのちゃうかな、うん、まあ、出ないと共産党との差別化は不可能だし、うん、自民党にも勝てないしね。ですね、うん、いや その先に何かがあるはずですね。その何か、うん、あの何があんのって言われたらわからないけど何かはあると思う、うん、何かはある間違いなく何かはある、うん、あ、なるほどな。だからもうちょっと早く気がついてそのことをちょっと今回の選挙で学ぶ、踏み込んで見てほしかったけど、うん、まあ、言うたって聞かへんしね。まあ、あの言うたって聞かへん人が集まってるのが令和新選組なんで、いいんじゃないですか。ね、それはそれで良さですから。うん、なるほどな、そうやな、うん。そこをちょっと大事にしないといけないね、うん。それはちょっとやっぱり、私もなんか意識ができしてなかった、うん。まあ、須藤元気さんの離党をね、の話にちょっと戻すんですけども、うん、やっぱね、結局その立憲民主がやってることってミニサイズ与党みたいになってきてるわけですよ。そうなんですよね、うん、だからやっぱその立憲民主党があれだけの人々の期待を集めながら、はい、やっぱ先細りになってる大きな理由はやっぱそこですよね、うん、いや、そっか、運営原理が弾けてない、うんうん。まあ、ついでに言うとですね、はい、その令和新選組もやっぱ同じようなルートをたどってるわけですよ。あ、そうなんだ。俺それ内密、実は知らんけど。いや、内密とかじゃなくてさ、あの時のインパクトからそのままどんどん成長してないじゃないですか。ああ、なるほどね。あの、なんか、ブワーって感じの勢いがねってことね。それ戦争終わったら、それ戦争が終わったら、選挙終わったら、そのままやっぱりちょっと支持率とかも低空飛行で、うん、その令和新選組に対する人々の期待がどんどん膨らんでるとかになってないですか。うん、確かに。残念だからね、何が、そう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 、何がいかんのかなと思ったんですけど、うん、やっぱそこかなっていう、うん、やっぱその組織運営のあり方の強さとか、うんうん、選挙のそれに応じた戦略の強さで決まるっていうふうにシステムがまず出来上がっちゃってるから、そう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 、でそのシステム、うん、これ非常に難しいですよ、口で言うのは簡単や、いやいや難しいですよ、それは。あっち固めてきてるわけだからね、うん、そういうふうにね、その大前提でその力比べ勝負で勝った方が政権とって好き放題すんねんで、いいえ、いいよね、いいよね、いいよねってなってるわけですから、そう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 、まあ、それに単身山本太郎が喧嘩を売ってるわけなので、うん、でそれと正反対をするともはや政党ではなくなってしまって、うん、この選挙ができなくなるみたいな、うん、ギリギリを言ってるわけですからね、非常に難しいんだけど、ね、うん、そういう要素が少しでもあるとやっぱり人々はがっかりしますよね。うん、そう、やっぱそこはね、敏感に感じ取っちゃうわけですよね。ねえ、うん、でそのがっかりの大きいやつが今回はその須藤さん。うん、まあそうですね、山尾さんとかね。だから、まあ、もうちょっと正確に表現するとですね、はい、つまりその野党再編っていうのはそういうことでないといけない。うんうん、つまりその組織原理そのものが自民党と根本的に違っている、うん、だから、そのなんていういわゆる野望とかって言われるじゃないですか、うん、いろんな意見のやつがね、はい、選挙のために集まってるだけやんけど、うんうんうん、野望と言われると選挙民はこう拒否するんだって、うん、だから勝てないと、うん、それで純度を上げようとすると小さくなる、うん、というこの矛盾を抱えてるわけです、はい、自民党の方はですね、利権というすごい、もうギュッと持ってるからね、すごい理念があってですね、うん、利権を、利権が欲しい人集まれって、そうですね、これほど強力な、うん、あの政治理念はないわけですよ、ないよ、ない、ない、うん、だからこれに戦うためにはですね、うん、例えばだから自由だとか、うん、性の平等だとかですね、なんかその理念を掲げてですね、うん、共産主義だとか、うん、それをもとに集まれってやっと負けるわけです、原理的に、うん、理念対理念だとね、そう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 、うん、まあ、理念対理念なら勝つんですけど、利権ってもう理念じゃないからね、まあまあ、うん、うん、まあそう、ただの暴力ですから、うん、だから暴力対理念では理念が負けるわけですよ、ああなるほど、なのでその暴力に対しては非暴力を対峙しなきゃいけない、うんうん、で非暴力っていうのはあのもう原理が根本から変わるわけですよね、そうですね、うん、ただガンディなんかだから政党とか作らへん、うん、
それでみんなで糸車回しましょうとわけのわからんもん、うん、そうなるわけです、うん、でこの原理をやっぱり理解しないといけないんじゃないかな、うん、まあそれはあの別の経済学の話でもありましたけど、マルクスがシステムの再生産の中に人間は組み込まれていって、うん、まあ、労働者も資本家も一緒やと、で、そうそうそう、ね、その流れをまあ止めようと思ったら、あのもうそのシステムとは正反対のこと、そう、また根本から違うことをするしかないと。それがまあガンジーの答えです、ね、ガンジーの答えになってるわけですよね。でマルクスは違うわけですよ、みんなでひっくり返そうぜ、うん、みんなで力を合わせてひっくり返して自分たちで運営すればいけるんやって言ったら、うん、これは無理筋だった、ね、無理筋だったし、まあ、無理だったからね、まあ、すごい暴力を受けてしまう、うん、だからやっぱりその野党全体がですよ、うん、その原理を採用してしまってるわけですよね、うん、そうですそうですそうです。ただし暴力を使って倒すんじゃなくて選挙を使って倒すという点は違うんだけど、うんうん、はい、でもその選挙っていう仕組みはですね、そう起きないように仕組まれてるわけですよ、ね、間違いなくそうですよ、それは。利権対利権なら勝てるかもしれないけど、うん、まずでもそれでいくと自民党の持ってる利権よりもでかい利権を持たないと勝てないので、うん、でもまあアメリカとかそうなってるじゃないですか。 あれは利権対利権でしょ、うん、共和党利権対民主党利権で、うん、利権が2チームに分けて取り合ってるわけです、うん、これが二大政党制なわけです、うん、で残念ながら民主党はそうはならなかったわけですね、利権対利権になれなくて、はい、うん、あれなく崩壊したんですけど、はい、だからそれしかないわけです、つまりだから、そうね、なんだ、すごい明確になってきました、頭が、だいぶすっきりしてきて、お太郎さんはあとそれを言ってます、うん、だから政権取ったら好き放題できるんだと、うん、だからみんなで力を合わせて政権を取ろうよって言ってるわけです。うんうんうん、でこれはそのまさしくその別の利権なんですよ、うん、ただしこの利権は少数の人に配るんじゃなくてみんなに配る、うん、でもそれは利権なんですね、うんうん、それはすごい分かります。利権対利権勝負を挑んでるわけですね、うん、まあ、それ都知事選でもすごい分かりますよね。電通とかパソナとか政府だけが得するオリンピックなんかやめちまってみんなで得しようぜっていう、うん、そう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 いうことですからね。そうですね、1兆円をなんか複数少人数で握らせるんじゃなくて、うんうん、都民1400万人にばらまこうぜと言ってるわけですから、そうそうそう、それは分かりやすい、うん、でもそうするとですよ、さっき言った清水さんのその問題が発生するわけです。そうなんですよね。だからだったらその今そうやってみんなで利権を取り返そうとしてるときに、うん、まあ、急にいや私はやっぱり宇都宮さんのが好きだなとか言ったりしたらダメなんですよ、うん、そうなんよな、やっぱりそうなるよね。うん、いや、それぞれ微妙に違う理念、うん、それは違う、微妙に違う利権団体、まあまあ、ありでねえば、だから、立憲民主党労働組合、うん、連合とかの、連合の支援に出るのか、労働組合とかの支援も得てしまってるので、ますます硬直化してるわけですけど、はい、だからそのバラバラになった利権団体の再編成にしかならないわけですよね。うん、ね、野党の統合って原理的に無理なんですよ、うん、だから野党を統合する原理っていうのが実はそこなんじゃないですかね。ああ、なるほど。だからバラバラでもういいと、うん、もうバラバラでいくと、バラバラでええやと、バラバラでええやと、うん、もう人好きなこと言っていいから、好きなこと好き勝手言えと、好き勝手言ってくれと好き勝手言う党なんやもう本当に好き勝手言うんやと、もう好き勝手すんねんという、うん、で選挙 もう好き勝手なんか分からん、そういうことをしないといけないかもしれないけど、うん、それ選挙制度に一致してないんですよ、うん、予備選挙とかできなくなるから、それはそれだね、うん、あの原理的に積んでるんちゃいますやっぱり、まあ、まあそのシステムの中で選挙に勝つための戦略として、この考えを考えるとですね、それは積むと思うんですけども、まあ、選挙というシステム自体を止めるための戦略というふうに考えたら、もしかしたら何かできるかもしれない、うん、だから、まあ、その野党がですね、はい、須藤さんの辞任ってみたいなのを引き起こす、うん、という悲劇、うん、まあ、これ悲劇ですよ、まあ、それは悲劇ですよ、悲劇ですよ、うん、それはだから立憲民主党がアホやとかそういう問題ではないと思う、うん、須藤さんが大人じゃないとかそういう問題ではないと思う、ね、いや全然違う、それは絶対違いますよ本当、うん、そうではなくて、まさに今言ったそのジレンマっていうか、うん、本質的矛盾が
表現されていて、うん、でこれはやっぱりどっかで突破しないとしょうがないですね、うん、まあ、そうじゃないとね、まあ、ずっとこれが続くだろうしね、うん、バラバラだけど、うん、一つの政党っていう、うん、ことを実現しないといけないわけですよ。そうですね。それをその別の利権ではなくやるっていう。ハードル高いな。ハードル高いですよね。だから、まあ、わから私は子供を守るっていうのはそういうことかなと思ってるわけです。うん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 、だから、大人の中の、その、誰の大人の意見を聞くねんっていうことをすると、うん、その、うん、その一番力の強いやつに勝てない。うん、それはそうなりますよ。うん、で、だから、その、そしたら、その野党だって、全部、その、どの大人の言うこと聞くねんっていう話になってるから、勝てないから、うんうん、大人の言うことでは聞くんじゃなくて、子供の言うことを聞こうじゃないかっていう、うんうん。大人の言うことを聞くか、子供の言うことを聞くかなんだっていうところに対立力を しかないといけないってずっと主張したわけですけど、うんうん、これは令和新選組でも受け入れられてはいないですよ。ああ、そうなのね。私しか言ってないからね。うんうんうん。その、令和新選組の様々な意見の中の一つです。うん。令和新選組は子供の党であるとは掲げてないから、ね。うん。今のところこの対立軸を掲げてるのは私一人なんです、ね。なるほど。議員でもない。なんとまあ。だけど、うん、それはその、さっきのその組織原理、うん、の観点から言ってもそうなのかもしれないっていう。うん、そうですね。全く別次元の理念、別次元の理念のみが、その利権という強力なものに対して対峙しうる。うん。もうそれは非暴力だと思いますけど。うん、でもそのガンディの非暴力的闘争っていうのはイギリス帝国主義からの独立っていうところで統合、ある種の統合を果たしましたけど、うん、もう独立を果たしたらもうガンジーになって吐いて捨てられてそのうち撃ち殺されましたね。そうですね、本当に。ほんまに。いやー、なんでね、まあ、まあ、なんでね、私が今日ね、ちょっと安富さんと話したかったのは、須藤元気さんが、離党届け出したというふうに言って、で、それを、こう、いや、離党するんだったら辞職しろっていうふうに迫った福山さん、はいはいはい、立憲の福山さんがいて、うん、で、しかもそれに追随する、まあ、立憲の支持者の人や他の大人がいるとっていうのは、うんうん、いや、それって、なんか、うん、まあ、まず立憲民主党にとって損だし、うん、さらに言うと、この自民党にとって得にしかなってないし、うんうんうん、で、なんかすごい気持ち悪いなっていうふうに思って、この件をね、安富さんちょっと話をしてみたいなというふうに思って、でまあ、今日はこういう議論にまで展開したんですけど、まあ今日ね、私もあんまりね、こんな話してもしゃあないかなとか思ってたんですけど、うん、話してみると、これはだから、すごい本質的問題を表現してましたね。うん、はい、と、私は少しね、そこまで分かってなかったんですけど、いや、これはちょっとなんか変やろっていうふうに思ったんで、ね、話をしたいなというふうに思いました。だから、やっぱりね、組織の暴力とか、利権の暴力に対して、ミニ利権とか作ってもね、もう圧倒的に負けるだけなんで。あかんよね、やっぱりね。うん、なんか別の方法でいかないとダメだまあ、そう、心理とかね、うん、心理の探求とかそういうことなんですけど。うん、だと思いますよ。ね、まあ、それは、言うに安く行うに難しと。いやー、非常に辛い事件だったなっていう。まあ、でも、ねえ、いや、当主やけど、一回離党しますとかって言ってたら、いや、俺、面白かったかもしれんなって。はいって感じよね、ほんと。で、いや、ただ、いや、だからそれもね、その、野党統一候補になるためとかって言ったらさ、うん、なんか、そんなためやったら、お前は党を見捨てるのかっていうコンテクストになるわけですよ。うん、そうですね。うん。ね。なるなる。なるでしょ？うん。だけど、もう野党統一候補じゃないのにですね、うん、なぜか無所属で出ると。はいみたいな。で、令和新選組は、うん、山本太郎を支援するみたいな、うん、何してんのあんたらみたいなそうっすね。いや、でももしそれをやったら中には宇都宮さんも応援に行きますとかっていう人が出て、うん、じゃあいいよいいよとかあいとしゃーみたいなこっちの方がインパクトあったかもしれないな。いや、それね、多分与党の政治家にかなりのインパクト当たると思いますよ。うん、いや、え、何マジクレイジーみたいな感じで。そうそうそう。どういうことあいつらみたいな。ちょっとクレイジー足らんかったっていうことですね。そんなわけで。だって、令和新選組はやっぱりどう考えてもクレイジーに走るしかね。
いや、そうだよ、うん、やっぱパワーないっていうか、うん、勝ち目ないような気がするんですよね。いやもうね、あの利権とか暴力とか組織とかが強い相手にはもうなんか面白いゲリラ戦を仕掛けるしかないです。まあ、それ以上にやっぱりね、うん、あの無関心っていうすごい高い壁を越えないといけないんですよ、うん。まあ、それはやっぱりね、クレイジーなやつやっぱ見られるから。そう、え、何あいつみたいな感じで伝わるから ね、そこをやっぱそこをね、まあ、メロリン級がそうなんですけど、うんうん、いやー、まあ、今日はあの須藤元気さんからね、伊藤、はいはい、から見るちょっと日本のその権力ごっこみたいなんじゃなくて別のあり方があったらいいなということで安富さんとお話しできてですね、非常に良かったです、はい、いや面白かったです、はい。でまあ、あの安富さんのですね、あの複雑さを生きるをですね今あの復刊をしてしたやつがですね、在庫が、あ、もうちょっとでなくなるかもっていうふうにですねこう言ったらですね、うわーって売れてですねまあもうほぼなくなることは確実、はい、で6月末中に注文していただいた方には3万3000円でお支払い、ご購入いただけますけども、7月以降は値上げいたしますので、はい、早く買いたい人はですね、あの3万3000円で買いたい人は早く入金をしてほしいと、はい、で6月末中、6月までに入金していただいた方にはちゃんとですね、その金額でお送りいたします。で在庫が切れた場合でも、はい、ちゃんと3万3000円で増刷した分をあの7月とか8月にお届けしますのでご安心ください、はい。いや安富さん本日もどうもありがとうございました。ありがとうございました。読書、はい、チャンネル登録といいね感想よろしくお願いします。ひとつき万冊清水です。今日も見てくれてありがとうございました。ひとつき万冊は皆さんのカンパによって成り立っているチャンネルです。カンパ以外にもですね、私が安富さん、東京大学の安富さんと一緒に復刊した、複雑さを生きるという本、こちらを買っていただけるととても嬉しい。これからも読書のチャンネル続けていきたいと思います。